知らなかった。熱でも出たんですかね。これはすごい奥さん尽くすみたいな感じなんですかね。でも面白そうですね。でも何でもなんかずれてますよね。ねえ。今日本当になんかイガイガするんです。たまらないです。どうですか。なるほど。なるべく我慢して。いいですか、しても。